しよう。まだ出会ったばかりなんだけど、切ない気持ちが溢れてきて胸がキュンってなってるよ。そういう大好きなんだ、どうにもこうにもすごいことになってきたよ。会いたい気持ちが頭の中ふわふわとなってるよ。大好きになったどうしよう、見つめ合